ちは。柳川台附属中学校の天野です。附属中学校というのは、世界で初めて、日本で世界で初めて作られた学校です。で、ここでは日本語を教えて3年間勉強して日本の高校へ留学します。3年間というのはとても大きな時間で、そこで学生は日本語をしっかり学びます。高校に留学した後、大学に進学して日系企業で就職します。そのためのサポートを柳川中学校はしております。ぜひ日本語が好きな学生のために、私たちは日本語のサポートをして子どもたちの将来を作りたいと思っています。そのための日本語のサポートをこれからもしていきたいと思います。よろしくお願いします。